各瞬間の速度ベクトルが与えられていて、最初右斜め上やったのが徐々に右になり、そして右下に下がっていくということです。でこれちょっと分かりにくいんで一旦表にねちょっと表してみたんです。まず VX ってこれ X 成分ですけど、ずっとジュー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 ジュってなってます。これ X 方向等速ってことなんです。次 Y 方向は30、20、10、0、マイナス10、マイナス2、マイナス30ってなってるでしょ。つまりこれ加速度がマイナス10ってことだよね。1秒間に10遅なるから。だからこれって要は斜方等車なんですよ。力が下方向にしか働かないから水平方向は等速、鉛直方向は 9.8、 ほぼ10やね。斜方等車をする運動だよ。まずこの問題で最初に問われてるのは VY ですね。これの T の式を作りなさいということだよね。じゃあまず VX の式はというと、これはもう VX はずっと10ですよ。要は T の関数じゃないってことなんです、これ。次、VY の方は V イコール V0 プラス AT の公式より、VY イコール初速30で加速度がマイナス10の等加速度運動をしているからマイナス 10T ですね。丸の4番。次、問いの2番。縦軸 Y、横軸 X。どんなグラフになりますかって言われたら、これはまさに奇跡なんです。ボールを投げました、どんな感じで進んでいきますかっていうのを選んでね。なんでこれでいいです。だこれは割り切りです。選べたらいいんです。じゃあ二次試験ではどんなことを考えなあかんのかっていうと、 T の媒介変数表示って習った気分ある？言わへんか、うん、まあ今これ V についての式を立式したけど、同じように X についての式を立式したら、これ X イコール 10T ですよね。で Y イコール使う公式は S イコール V0T プラス2分の 1AT の2乗で、今 S が Y ですね。ほんなら初速が30でして T 秒後足す2分の1括弧のマイナス10の T の2乗っていう、まあ、T の二次方程式が得られるよね。でこれをね t イコールに直して代入すんねん、代入すんねん。ほんなら t が消去できて、さっきの話になるけど縦軸イコール横軸の式、つまり y イコールなんとか x っていう式作れるよね。それが上に一つの二次関数のグラフになるんですってのを共通テスト当日に導出して意味あるかって、あんまないっすよね。もうグラフが選べたら OK と。